金引きの滝を後にしまして、ここからはですね、北の方へと向かっていこうと思います。宮津の北の方にはいろいろといい場所があるんですけども、天橋立とかがですねベタですけども、今回はですね伊根の方に向かっていこうと思います。右手に海が見えてきますと道が分岐します。ここを左に行くとですね、天橋立の文殊川の方に行くことができます。これをまっすぐ行くとですね、天橋立の北側ですね、笠松公園の方からの景色を楽しむことができます。目の前にはですね、もう海が広がっております。海沿いの道をですねオープンで走るって最高に気持ちがいいんですよね。もう本当にこれはですねオープンカーの醍醐味だと思います。ただですね、日差しがきつかったりするとですね、ちょっと暑かったりもするんですけども、それでもこの景色の気持ちよさを体感できるとですね、オープンで走るのはやめられません。国道178号線はですね、まっすぐ進んでいくと海が見えてきました。この道はですね、本当に海沿いを走ることができて、もう最高に気持ちいいんですよね。伊根に行くまでの道も気持ちいいんですけども、その先もですね、国道178号線は海沿いの道を走ることができてですね、絶景を楽しむことができるドライブ道っていうことになります。本当にここをドライブするのはおすすめです。ぜひね、この綺麗な景色を見ながらですね、ドライブを楽しんでほしいなって思います。車を止めるのはですね、伊根の道の駅の方が車の台数が止めれるので、そちらの方に止めて歩くのも悪くないかなと思います。ただですね、ちょっと長い階段を上り下りしないといけないということにはなってしまいます。道の駅船屋の里伊根に到着しました。今日はですね、車かなり止められていたんですけども、なんかね、近くの幼稚園で運動会がやっていたみたいで、そのためにですね車が多かったようです。道の駅船屋の里伊根のですねお店がある方へと登っていきます。お土産を買ったりですね、伊根の船屋の景色を一望することができます。ということで伊根の船屋にやってきました。道の駅の方から船屋の方を眺めることできるんですけど、そこからですね遊歩道を通って下の町の方に抜けることができるので、そちらの方へ行ってみます。道の駅の端の方にですね階段がありまして、ちょうどですね町の方へと降りていくことができます。車がですね街中なかなか止めにくかったりするんですけども、道の駅に車を止めてですね、こちらの方に降りてきて伊根を散策することができます。伊根の船を出発しましてですね、ここから向かっていくのは京ヶ岬灯台です。今回はこの伊根ですね、この伊根を出発して国道178号線を北上していきまして、この京ヶ岬灯台を目指していきます。先ほどまでは屋根を開けて走っていたんですけども、
だんだんと日が上がってきてですね、11時を過ぎるとかなり気温が上がってきましたので、っていうとも22度ぐらいなんですけどもね、日差しがきついという感じになってきましたので、屋根を閉めてですね、走っていくことにしました。来た道を戻っていきまして、ここからは国道178号線を北へ向かって走っていきます。右手にはですね、釜入展望所が見えています。ここからはですね、海が見えてですね、左には切り立った山みたいな、そんな感じの景色を楽しむことができます。もう本当に海沿いのドライブをするっていうことで言えばですね、この辺りからは本当に最高のドライブということになります。釜入、京都の北から見る日本海の景色もですね、ものすごく綺麗です。日本海側は日本各地いろいろな場所で見ることができますけど、見る場所見る場所で結構景色の雰囲気違うんですよね。なのでいろんなところに行ってですね、こういう景色を見ると本当に楽しむことができていいです。釜入ロードパークを出発してですね、再び京ヶ岬の方へと向かっていきます。青い海が右手に広がっていてですね、最高のルートということになります。海の近くを走るというよりかは海を上から眺めるみたいな、そんな感じの道になっていますね。もう本当に気持ちいいですよ、この道は。そして左手を見るとですね、すごい崖になってるんですよね。自然が作り出す景色にですね、本当に感心をします。もちろんですね、人が手を加えられて崖崩れが起こらないようにはされているんですけどもね。と京ヶ岬灯台のですね、駐車場が見えてきました。ここにはですね、それなりに人がいましたね。そして鳥の写真を撮っている人が多かったです。目の前にあるですね、屋根がある建物のとこからですね、京ヶ岬灯台が見えるということだったので、行ってみることにしました。かなり遠目にですね、ちょこっと顔を出しているのがですね、京ヶ岬灯台ということになります。さすがに距離が遠すぎるので、もうちょっと近くで見れないのかなと思ったらですね、そこまでは遊歩道があります。京ヶ岬灯台まではですね、0.4 キロ、徒歩15分ということで歩いてみることにしました。400メートルぐらいだったらですね、15分もかからないだろうと思って登り始めていったんですけども、まあこの階段がですね、永遠と続いていきます。もうかなりしんどい感じでした。登っても登ってもまだまだ階段が続くみたいな、そんなところでですね、足腰が弱かったらですね、ここはちょっとしんどいかもしれません。ただ高尾台まで登っていくとですね、途中にこんなに素晴らしい景色を望むこともできます。やっと階段を登り切ったのかと思ったらですね、ここからまだ 0.2 キロ、約半分の距離ですね。京ヶ岬灯台までは10分、山頂展望台もですね、10分かかるということだったんですけども、山頂方面はですね、さらに上りになっていますし、京ヶ岬灯台の方も見たかったので、京ヶ岬灯台の方へと向かうことにしました。余力があったらですね、帰りに山頂展望台の方も行ってみようとは思ったんですけども、残念ながらですね、膝が痛くなってしまって上に登ることは難しそうだったので、山頂展望台の方へ行かずにそのまま降りることにしました。
道が崩れているところもありますので、歩く際はですね注意が必要です。道を登り切るとですね、今度は下りになりまして、目の前にはですね京ヶ岬灯台が見えております。ここまで来るとですね、やっと着いたなっていう感じでちょっとほっとします。京ヶ岬灯台にようやく到着しました。ここまではですね結構しんどかったです。では早速中に入っていきましょう。出ました。明治31年これはあ、すごいよ。だってあそこの書いてるのとかさ、もういかにも明治って感じよね。京ヶ岬灯台を歩いてですね、ここからはどうしようかなということで、限りなく時間があったらいいんですけど、なかなか一日丸つぶしというわけにはいかずですね、夕方までには家に帰りたいっていうのがありましたので、豊岡の方に行こうかなと思ったんですけども、どうしてもですね稲の船屋のところで買いたかったお酒というものがありましたので、そちらの方に戻ってもう一度稲の船屋をですねぐるっと回ることにしました。浦島神社とかがあるですね本庄浜という場所まで帰ってきました。ここにですね以前メディアで紹介されていたレストランがですねあるんですよね。もし人が少なければ入ってみようかということでですね、ここで戻ってですねちょっと前から気になっていたレストランに行ってみることにしました。目の前右手に見えるところにですねイタリアンバールピエーノというですねレストランがあるんですよね。ここがメディアで紹介されていてちょっと気になっていたので寄ってみることにしました。中の様子をですね動画で撮影するっていうのはちょっと難しかったのでしなかったんですけども、実際にお店に入るとですねお客さんはほとんどいない状態だったので、これならと思ってお店に入ってですねご飯をいただきました。イタリアンレストランということでですねパスタとかがすごく多くてですね、地元の食材を使ったパスタを楽しむことができるんですけども、お店の方がですねそばも打てますよと、手打ちそばですよということでですね、この地元で食べることができるそばをですね推してこられたのでですね、じゃあせっかくだからということで地元で味わえるそばを食べることにしました。伊根の山間部でですね名産になっているものに筒川そばというものがあります。筒川地域っていうところがあって、そこではそばの栽培がすごく盛んなんですね。筒川そばっていうのはですねそば本来の風味を引き出すことを追求したそばっていうことでですね、この地方で昔から伝わるそばの品種っていうものを活用してですね打たれたそばっていうことになります。そばの味をですねいろいろと言うことはできないんですよね。そばそんなに食べないので。でもですねあんまりそば食べないですけども、またここに来たら食べたいなと思う、そういうような美味しいそばでしたね。本当に美味しかったです。再び伊根の船屋郡の方へと帰ってきました。こちらをですね右に曲がっていって国道178号線を外れてですね伊根の船屋郡の方へと向かって走っていこうと思います。今回はですね道の駅にも用事があったんですけども、その前に行きたいところがありまして、伊根の船屋の中にですね女性が登場されているという向井酒造という場所があるんですよね。船屋郡の中にあるということだったので、こちらの方へとやってきてですね向井酒造さんの方へ、向かうことにしました。駐車場があるらしいということだったんですけども、全然場所も分からずですね、うろうろしながら分かるんじゃないかなみたいな感じで走っていてですね、1回目はですね見事に見逃してしまって、仕方がないかみたいな感じでもう一回りすることにしました。でもその前にですねちょっと寄りたいところがあるので寄ってみることにしました。
もう一度行きたい場所っていうのはですね、道の駅船屋の里稲です。ここでですね、どうしても買いたいものがあったんですね。どうしても欲しかったのがですね、この稲で購入することができるサバのへしこですね。へしこっていうのはですね、青魚に塩を振って塩漬けにしてですね、そしてそこからですね、ぬか漬けにした郷土料理ですね。冬を越すための保存食として重宝されていたみたいですね。で、漬け込む魚っていうのはですね、今買ったのはサバなんですけども、他にもですね、イワシとかフグが使われたりもですねします。このへしこっていうのはですね、若狭地方とかですね、丹後半島での伝統料理ということになるようです。へしこを買った後はですね、先ほど通過した向井酒造さんのところへとですね向かって、ラッキーなことに車を止めることができましたので、こちらでですね車を止めて向井酒造さんの方へと行きまして、稲満開というですね日本酒を購入しました。稲のお酒、稲満開です。 G20 の時のですね晩餐会の時のお酒にですねこれが出されたっていうことで買いました。古代米を使ってるっていうことで、日本酒なんですけど赤色をしてます。すごい鮮やかな色ですよね。古代米っていうのは神様の赤米とか言われてるらしくって、すごい大切に扱われてるらしく、すごい貴重なものっていうところもあるみたいですね。どんな味がするのかですね、本当に興味深いので、へしこと一緒にですね飲んでみようと思います。満開いただきます。この後稲満開のですね味のことについていろいろ話してみようと思ったんですけども、残念ながらですねそれほど舌が肥えているわけではないので、上手にですね話すことはできませんので、素直に感じた感想をですね言ってみますと、これまでに飲んだ日本酒の中ではかなりフルーティーだなと思いました。そして酸味も少しあるのかな、そんな感じです。果実酒を飲んでるっていう感じはするんですけども、でもしっかりとですね口の中に広がって最後に来るのは日本酒の味という、そんな感じが僕の印象です。僕はですねこれまでに飲んだ日本酒の中ではですね、今までに感じたことがない味とは思いましたけども、すごく口当たりが良くて飲みやすくてですね美味しいですね。また機会があったら飲みたいなと思う、そんなお酒です。すごい甘い。はい、ということで今回はですね S660 に乗って京都の北部のですね海の町丹後地方の方をドライブしてきました。最後はですねこの家に寄りまして、家に寄りましてって言ってねまたやってきたんですけどね、そしてどうしても欲しかったですねサバのへしこと向井酒造さんのお酒を買うっていうのがですね目的だったので、それを出してですねまた家の方に帰っていくっていう感じです。朝早くに家を出ましたけども、家に着いたら夕方ぐらいでですねちょうどよくドライブ楽しめたなと、そういった感じになりました。緊急事態宣言も明けましたし、ワクチン2回打ちも終了しているっていうことなので、そんなにですね以前コロナ前みたいにですねお出かけすることはなかなかできないのかもしれませんが、少しずつですねいろいろなところに足を伸ばしてですね、またいろいろな日本の景色を見ながらですねドライブしていきたいなと思っています。それでは今回の動画はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。